こんにちは、ただ服を作るの泉です。今回はこのボンポンさんの何歳でもおしゃれを楽しめる手作り服という本の中のこのジャンパースカートをじっくり解説しながら作っていく後編になります。準備編、作り方の前編とあって今回は後編になります。今回でジャンパースカート完成します。難しいところはそんなにないとってもシンプルなジャンパースカートなので初心者の方からも作っていただけるかなと思います。ぜひ準備編からご覧ください。本題へ入る前に一つだけお知らせです。ただ服を作るでは自分一人で服作りに挑戦するのが不安だなという方やちゃんと服を作れるようになりたいという方のためにメンバーシップただ服の家を用意しています。週に2回ほどライブ配信を行っていて洋裁の基礎とかメンバーの方からの質問やリクエストにお答えしたり、あとは一緒に作ろうシリーズといって私が洋裁本の中から作るものを決めてパターンを写すところから編集なしでライブ配信を行ったりしています。メンバーの方はそれを見ながら一緒に作業を進めていってくれたりしてとても楽しいシリーズになっています。服作りもっと頑張りたいなという方はぜひただ服の家も遊びに来てください。それでは早速始めたいと思います。スタート。はい、前回まででここまで出来上がりました。身ごろと見返しがしっかりついてアームホールも綺麗に仕上がったところですね。今回はこの続きから作っていきたいと思います。まずはこの身ごろの脇がこんな感じでまだ開く状態なので脇を縫っていきたいと思います。身ごろを中表になるようにして合わせます。でこの脇の部分を縫っていくんですけど、この見返しを一度開いて見返しと身ごろのこの縫い代は身ごろの方に倒すようにして裏側の方も同じようにこの縫い代は下の方に倒すようにしてで揃えます。この状態でこの脇を縫い代1センチで縫っていきます。今の縫い代は開いてアイロンをかけます。身ごろとこの上の見返しの方も全部開いてアイロンをかけてあげてください。この見返しを身ごろの方に倒してあげるとこんな感じで綺麗に脇の部分がつながります。でこの中のこの縫い代のところがちょっと生地が厚く重なっているので厚めの生地を使っていたりして縫い代のゴロゴロしたのが気になる方はここの縫い代はカットしてあげてください。で本ではここの部分をまつって留めるって書いてあるんですけどミシンで簡単にじゃじゃっと縫ってあげてもいいかなと思います。この身ごろとこの縫い代だけを縫います。なので前の身ごろの方はこうやって避けてあげて見返しと縫い代だけこんな感じの状態でちょっと留めてあげます。そうするとこの見返しが上に上がってこないのでこれで出来上がりです。反対側の脇も同じようにして縫ってあげてください。これで上の方の身ごろは完成です。それでは次に下のスカートの部分を作っていきたいと思います。まずはスカートの身ごろにタックを入れていきます。ここが前中心でタックはこんな感じでパターン記号が書いてありました。さて問題です。このタックはどういう向きで畳むでしょうか？私のこの動画でも詳しく解説しているのでまだ見てないよという方はこちらの方もぜひご覧ください。タックっていうのは基本的にはこの斜めの線の上の方から下に向かって生地を畳みます。なのでこのパターン用紙で言うとこちら側が前中心になっています。で前中心側のこの縦の線のところで一度山折りにしてここからこの斜めの線の低い方に向かって畳む
こんな形のタックになります。ということで、このスカートでいうと前中心がここですね。生地を輪にして裁断しているので、ここが前中心になります。なのでタックは一度前中心側の線で折ってこちら側に倒してあげる。反対側も同じです。パターン用紙をひっくり返して載せてみると分かると思うんですけど、こちらも前中心側の線で折って脇の方に向かって生地を倒します。で、本ではここの部分に縫い代 0.5 センチくらいかな、縫い代1センチの中に入るようにステッチをかけて、このタックが開いてこないように留めるとありますので、そうやってタックを留めてあげてください。で、今回私はこの本の作り方でいくと、このタックが結構開いてくるデザインなんですね。なんですけど、ちょっと私はこのタックを12センチくらいタックが開かないようにして作りたいなと思うので、中縫いをして作りたいと思います。中縫いはどこを縫うかっていうと、このタックを畳んだここを開いたここの部分ですね。ここを12センチ縫っていきます。下のところは返し縫いをしてあげてください。タックの縫い代の部分は前中心の方に倒してあげて、アイロンで整えてあげたらタックの部分の完成です。そしたら次にスカートの裾の縫い代をアイロンをかけて三つ折りにしていきます。縫い代が3センチなので3センチで折って、一度開いて1センチで折ります。前のスカートと後ろのスカートが両方ともタックと裾の部分が出来上がったら、中表になるようにして合わせてあげて、両脇を縫い代1センチで縫って、縫った縫い代は開いてアイロンをかけます。両脇が縫えてスカートが出来上がったら、裾を三つ折りにしてぐるっとステッチをかけて留めていきます。ミシンで縫ったら縫い目にアイロンをかけて整えてあげます。スカートが完成したので、上の身ごろと合体させていきます。スカートは裏の状態で、身ごろは表面が出ている状態で、スカートの中にスポッと入れてあげます。そうするとちょうど中の方、内側の方で中表になって合わさっていると思います。それを確認して、で両脇の縫い目を合わせてピンで留めておきます。で、反対側も同じように脇の縫い目を合わせてピンで留めます。そしたらこのウエストの部分をぐるっと一周ミシンで縫い代1センチで縫っていきます。ウエストがぐるっと縫えたら、今の縫い代にロックミシンをかけます。ウエストの縫い代は身ごろの方に倒してアイロンをかけます。そしたら最後です。今のウエストの縫い代は上の身ごろの方に倒して、でステッチをかけます。ステッチは今こっち側がスカートがあって、こっち側が身ごろが来てます。で縫い代が身ごろの方に倒れているので、こちら側の身ごろの方が少しぷくっと生地が厚くなっているんですね。でこちら側の方にステッチをかけていきます。はい、完成しました。今回はこのジャンパースカートはお友達にプレゼントさせていただくことになったので、私ではなくってマネキンさんに着てもらいました。こ
このウエストのタックの部分を中縫いしたので、割とウエストのところはすっきりとした印象になったかなと思います。ただね、ここがもう少し広がるタイプの方が好きっていう方もいらっしゃると思うので、そういった方はここの部分中縫いせずに普通に横に仮留めをしてあげるといいかななんて思います。涼しい生地やあったかい生地、いろんな生地で作ってみてください。最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。